くしゃみするとき、ごく稀に訪れる現象なんですけど、鼻がムズムズして、来るよー来るよーってなって、はい来たーとなるんですけど、くしゃみと一緒に痰が現世に召喚されて、ってなることありますよね。自分だけじゃないですよね。